誰にも見つけられていない真実が大海原のように私の前に広がっている。宇宙の謎に挑む最前線、コズミックフロントへようこそ。太古から人類を魅了してきた木、美しく輝くこの金属は宇宙で生まれました。その誕生の舞台となるのは、一つの銀河に100年に一度しか起こらない特別な出来事です。それは超新星爆発。星の長い一生の最後に起こる巨大な爆発です。太陽の数億倍を超える輝きの中で、さまざまな物質が生み出されます。もし宇宙を理解したいなら、この世界を形作る元素のことを知らなければなりません。その元素は超新星で生まれました。だから超新星を研究するのです。さまざまな物質を生み出す超新星爆発、今その研究に多くの科学者が挑んでいます。毎年発表される超新星の論文、その中にたびたび登場する一人の日本人がいます。 K 板垣、たった一人で60個を超える超新星を発見した超新星ハンターです。ミスター板垣は多くの超新星を発見しました。彼の情報は常に信頼できます。板垣さんの発見は超新星に関するそれまでの理解を大きく変えました。世界中の科学者を驚かせる超新星ハンター、板垣光一さん。実は板垣さんはアマチュアの天文家、山形で豆菓子会社を営みながら趣味で超新星を探し続けています。いや、これは本当にね、ただね、そうやってね、探してるのが好きなんですよ。本当にね、それだけ。一人のアマチュア天文家の超新星ハンティングから、宇宙最大の謎の一つ、超新星爆発の真の姿に迫ります。山形県蔵王、アマチュア天文家板垣光一さんは毎日のように山へ向かいます。ほら、綺麗な空だ。自宅から車で20分、やってきたのは板垣さんが個人で作った天文台です。美しい星空を求めて探し回った末、30年ほど前ここにドームを構えました。一つまた一つと望遠鏡を増やし、今では大小4つのドームが並ぶまでになりました。
どうぞ。どうぞ入ってください。こちらのドームの中にあるのは直径60センチの望遠鏡。14年前に別のアマチュア天文家から中古で譲ってもらいました。もっとね、短いタイプが今出てるもんだから、こういうなんていうかね、昔からのね、この筒の長い望遠鏡、これはね、ちょっとある意味では時代遅れなんですよ。ある意味ではただね、またいいとこがあるんですよ。使いやすさ、アマチュアでもね、この掃除をしたりいろんな面で大変この使いやすいというかね。そしてここが板垣さんが超新星ハンティングをする現場。パソコンが10台以上もひしめき合っています。今ねモニターたくさんあるけども、この中の約半分ぐらいがね超新星を探すモニターなんです。1台じゃねちょっと星探してちょっと 無理なんですよ。1台じゃちょっと無理なもんだから、最低2台と、2台が3台になり4台になりね、今ではこの通り何でやるか分かんない目でいっぱいあるけどね、こんな中乱台も使って一人でこんなことやってどうなるがある板垣さんはここで夜通し超新星を探し、次の日はここから仕事場へ向かいます。晴れてる時はまずね明け方までやってるわけだけども、曇ったらもちろん寝るしね。今だとどうでしょう、4時頃から寝るわけだね。4時からまあ3時間ぐらいは十分に寝られるわけだから、その辺でチョコラッと横になってねいるわけよすぐに眠れるよう布団の準備も万端です。こんなことしてな、まず本当にもう寝るのはもう本当にね、こうやってよ、こうやって寝ればもう本当にね、もう自慢じゃねえけど、ほらもう1分でもう寝ちゃうからね、寝てね。夜、板垣さんが超新星を探し始めます。望遠鏡を使って夜空の写真を撮り、過去に撮った写真と見比べていきます。こういうものが超新星らしき、ね、星なわけよ。そしてこの銀河を表すわけよね。そうすると残念ながらここにありましたという感じなわけだね。板垣さんの超新星探しの方法です。写真の中でぼやっと雲のように見えるのが銀河です。超新星爆発はこうした銀河の中で起こります。まず板垣さんは銀河の近くに明るい星がないか探します。もし明るい星があった場合、同じ場所の過去の画像と見比べます。過去の画像にも映っていれば、それは超新星ではありません。もし過去の画像に映っていなければ、新しく爆発した超新星です。これなんかに出ればね、すごい楽しいやつなんだけどね。こちらになくってこちらにあるようなものを探してくださいよ。これなんか怪しいでしょうよ。ねえ、こちら、あ、ねえ、あるんだよね、これはね。あるでしょうかね、ここにね。あ、違う、これは違う。一つの銀河に超新星が現れるのは100年に一度。ですから、発見するにはできるだけたくさんの銀河を見なければなりません。板垣さんは一晩で3000個もの銀河を見比べることもあると言います。こんなことのね、完全な繰り返しでやってるわけよ、ね、なんでそんなの面白いのとよく言われるの、やっぱりね。超新星は巨大な星が一生の最後に起こす大爆発です。爆発から数日で明るさは最大に達し、その後数週間から数ヶ月にわたって観測できます。爆発の明るさは太陽の数億倍から数百億倍まで大きな開きがあります。
これがね今までの一番のその難しかったやつ、2005年の CZ というやつね。どうぞこれですよ。このうっすらとね、ちょっとそのままうっすらと、これ拡大してからちょっとボケてるけどね、こちらにないんですよ。このくらい同じ拡大しないとダメだよこれね。こうした場合にちょうどこの辺でしょうこれね。他の誰も見つけ出せなかった非常に暗い超新星を板垣さんは見逃しませんでした。この発見は天文学に大きな貢献をすることになります。広大な宇宙に散らばる無数の銀河、銀河の中には太陽と同じように自ら光を放つ星、恒星が1000億個もあります。恒星は重さによって異なる最後を迎えます。その違いを見てみましょう。小さくて軽い恒星は年老いて巨大化した後、燃え尽きて穏やかに死を迎えます。一方、大きくて重い星は年老いるとさらに巨大化します。燃料を使い果たすと恒星は自らの重力に耐えきれず、大量の物質が中心に向かって急激に落下、中心核に衝突し一気に跳ね返り外側へ向かって弾け飛びます。これが超新星爆発です。理論計算によれば超新星爆発を起こすのは太陽の質量の8倍以上と予想されています。しかしこれまで観測されているのは12倍より重い星だけでした。もし理論計算が間違っているとすれば、現在の物理の法則を根底から見直さなければならない大問題です。広島大学の川端浩二さんは板垣さんが見つけた非常に暗い超新星に興味を持ちました。ちょうどその時、川端さんはハワイにあるスバル望遠鏡で観測する時間を持っていました。この超新星を調べる絶好のチャンスです。スバル望遠鏡の時間というのは非常に貴重で、次を気を逃すともう超新星は暗くなって観測できないような状態になってしまうので、ぜひ観測してやろうと、そういった気持ちでしたね。スバル望遠鏡でこの超新星を観測すると他にはない特徴が見つかりました。青い線はこれまで知られていた超新星の光の分析結果です。そして赤がスバル望遠鏡で観測した今回の超新星の結果。この部分は酸素の量を表しています。酸素の量の違いからこの星の重さを割り出します。すると太陽のおよそ8倍から10倍の重さの星であることが分かりました。理論的に予想されていながらこれまで発見できなかった超新星がついに見つかりました。この結果は論文にまとめられ、世界的な科学雑誌ネイチャーに発表されました。理論が予想していたように太陽の8倍程度の星も超新星爆発をすることが明らかになったのです。論文にはこの発見の功労者である板垣さんの名前も記されています。今回特に暗くてですね、すぐ暗くなるような超新星ですから、通常こういった超新星見逃している場合も多いと思うんですが、そこ発見してくれたというのは非常に大きいです。常にこの、パワフルさでですね、我々もこれは我々も頑張らなきゃいけないというふうに立たされられる
そういった存在でもありますね。世界的に知られる超新星ハンターの板垣浩一さん。山形市内で豆菓子会社を営んでいます。従業員は20人ほど。観測で徹夜した後も必ず朝8時には出社します。40年にわたり仕事と趣味を両立させてきた板垣さんを妻の千佳子さんも応援しています。山に行くときにはね、山に帰るよって言って行きますので、あっちが本宅なんだかもしれませんね。もう時間がいくらでも足りないって言って、もう障害の趣味としてやりたいことがいっぱいあるっていうことは、なんか少し羨ましいような気もします。板垣さんが星に興味を持ったのは中学生の時、ある新聞記事がきっかけでした。当時19歳の池谷薫さんの彗星発見のニュースです。新聞にね、大きく出たんですよ。そのタイトル、少年が彗星を発見なんてね、こうそういう見出しで載ったわけ。その新聞を見ましてね、これはすごいなと、こんなこともできるんだと、かっこいいなと思ったわけ。早速彗星を探し始めた板垣さん。しかしなかなか発見できません。2000年、板垣さんは30年近く続けた彗星探しを諦め、超新星にくら替えしました。すると今度はほんの1年ほどで最初の超新星を発見。その後も立て続けの発見ラッシュとなりました。少女いっぱいいただきまして、見てくださいほら。もうただ純不動もごちゃごちゃなってるけどね、今のもう整理整頓も何もなってね、もうバラバラですよ。だから何年だから、2009年度もある。日本天文学会が天体発見者に送る表彰状です。暑さでね。一個の超新星見つけると、前はね、この一枚のこういう表彰状があったんだけども、最近ではね、見てくださいよな。あなたは2009年に下記の12個の超新星を発見されましたなんてね、もうここに12個に載ってるわけ。あとここにいっぱいあるのが、これね、天体発見者の メダルですよ。これがね、2008年の R なんていうやつだね。前はね、これまた一つの星に対して超新星に対して一個のそのメダルがもらえたわけ。最近ではね、3個だったかな、3個分が一緒になってね、一つのメダルなんですよ。大げさに言えばね、一生のうちに一個でももらいたいななんてね、そういう夢があったわけよね。ところがね、いつの間にかこんなにいっぱいもらっちゃってね。板垣さんは2011年夏までに69個の超新星を発見。節目となる70個目に向けて熱心に探し続けています。長い間超新星の探索は板垣さんのようなアマチュアが中心で行われてきました。しかしここ数年、プロの天文学者が参入し、強力なライバルとなっています。超新星ハンティングの世界最大のプロジェクトが行われているカリフォルニア工科大学です。夜9時過ぎ、超新星を探しているはずのプロジェクトのメンバーはリラックスした様子で大学の一室にいました。プロジェクトを指揮するシュリニバス・クルカルニ教授。このプロジェクトでは驚異的な数の超新星を発見しているといいます。So last night,
昨日の夜、一晩だけで我々のプロジェクトは80個以上の超新星の候補を発見しました。その中に本物の超新星が10個はあると思いますよ。こうして話している間にも超新星の候補は次々と見つかります。これほどたくさん見つけられる秘密はプロジェクトが作り上げた全自動システムです。その観測システムを見せてくれることになりました。観測が行われているのは大学から150キロ離れた山の上です。パロマー天文台、標高およそ1700メートルの場所に巨大なドームが点在しています。最初に超新星を探すのは直径 1.2 メートルの望遠鏡です。全自動で広い範囲の夜空を次々と撮影。その膨大なデータは研究機関のスーパーコンピューターに送られます。コンピューターは過去の画像と比較し超新星の候補を見つけます。結果は直ちに大学と天文台に送られます。天文台ではより大きな望遠鏡が動き、超新星の候補に的を絞った詳しい観測を行います。人間が何もしなくても2台の望遠鏡は一晩中動き続け、超新星の候補をどんどん見つけ出します。このプロジェクトの名前はパロマートランジェントファクトリーです。ファクトリー、まさに工場です。工場から自動車が出てくるようにプロジェクトからは超新星の候補が自動的に出てくるのです。毎日100個近くも見つかる超新星の候補。その中から本物の超新星をより多く見つけ出すためにプロジェクトではある戦略を取っています。ロバート・クインビーさん、プロジェクトでソフトウェア部門のリーダーを務める彼は今日本にいます。実はクインビーさんが日本にいることはプロジェクトにとって大きなメリットです。日本にいてとても有利なのは、観測を行っているカリフォルニアとは時差があるということです。夜の間はぐっすり眠り、朝起きておいしい朝食をとり、仕事を始めたらカリフォルニアで観測が始まる時刻になるのです。クインビーさんが見ているページに全自動システムが発見した超新星の候補が次々と表示されます。このデータをチェックして本物の超新星を選び出します。我々のメンバーは世界中にいます。常に誰かがこのページを見て、そしてデータを調べているんです。プロジェクトはイギリスやイスラエルなど世界6カ国の研究機関と協力して24時間体制で超新星を探し続けています。こうした徹底的な探索で2009年からのわずか2年間で1000個を超える超新星を発見しました。多くの科学者たちが協力し超新星を探し求めているのには理由があります。なぜ超新星が重要なのかとよく聞かれます。答えは簡単です。もし超新星がなければ私たちは存在しないのです。実は超新星爆発こそが我々の世界を形作っている様々な物質の源だと考えられています。
137億年前のビッグバン。生まれたばかりの宇宙には水素、ヘリウム、リチウムのたった3つの元素だけでした。一方、私たちの地球を見ると、生命を育む炭素や酸素、文明に欠かせない鉄など様々な元素が存在します。こうした元素はどこで生まれたのでしょうか。これは周期表と呼ばれる元素のカタログです。実はこの並び順はほぼ宇宙で誕生した順番になっています。ビッグバン直後に存在した3つの元素は最も軽い元素です。これを材料に太陽のような輝く星、恒星が生まれます。リチウムより重い元素はこの恒星の中で作られました。恒星の中心部では軽い元素を材料にして炭素や酸素などより重い元素が次々と合成されていきます。こうして作られた様々な元素が超新星爆発によって宇宙に撒き散らされます。この星屑を材料として現在の世界、そう、地球や私たち自身が作られたのです。超新星の詳しい分析に使われるのはパロマー天文台の5メートル望遠鏡です。こうした大型の望遠鏡を使えば超新星爆発で撒き散らされた元素が見えるといいます。何千万光年も離れた超新星にある物質を一体どうやって見るのでしょうか。物質を見る方法はプリズムです。光が入ると虹ができます。この虹を詳しく見ると超新星にどんな物質があるか分かるのです。遥か彼方にある物質を知る魔法のような方法、鍵はこの虹の中に隠されています。太陽の光が作る虹をよく見るとかすかな黒い線があります。実はこの線が太陽に存在する物質を表しています。太陽に見立てた照明の前でナトリウムを燃やしてみます。その光をプリズムに通してみると赤と黄色の間にはっきりとした線が現れます。この線がナトリウムという元素があることを表しています。黒い線は元素ごとにどの色に現れるのかが決まっています。この原理を使って超新星の光を分析すればたとえ何千万光年離れたところの元素でも調べることができます。スペクトル観測と呼ばれる方法です。パロマーのプロジェクトでスペクトル観測が行われている現場を見せてもらいました。大学の一室を5メートル望遠鏡のコントロールルームとつなぎ話し合いながら観測を行います。これが5メートル望遠鏡で撮った超新星のスペクトルです。処理する前はこんな風に見えます。グラフにするとこんな形です。水素の線が見えます。鉄もありますし、その他の元素も見えますね。こちらの超新星ではカルシウム、マグネシウムなど数多くの元素があることがわかります。まさに超新星は様々な元素を宇宙に送り出す工場だったのです。
超新星爆発の役目は単に物質を撒き散らすだけではありません。実は爆発そのものにも重要な役割があります。星の内部では温度や圧力が足りないため、鉄より重い元素は合成できません。それより重い金銀銅をはじめとする元素は超新星爆発の瞬間に作られると考えられています。しかし爆発の瞬間に起こる現象には未だ数多くの謎があります。埼玉県和光市の地下に建設された実験施設 RI ビームファクトリー。今ここで超新星爆発の瞬間に迫る実験が行われています。この装置はウラン原子核を秒速20万キロメートル以上に加速することができます。鉄より重い元素、これは超新星爆発によって作られたと考えられています。そこで我々はこの加速器を使って、過去のかつてその現象が起こった環境でいかに重い元素が作られたか、その再現を行っています。鉄より重い元素が生まれる仕組みを鉄からコバルトへの変化で見てみましょう。超新星爆発の瞬間、星の内部では大量の中性子が発生します。この中性子が鉄の原子核に衝突すると原子核はどんどん大きくなります。中性子が多くなった原子核は不安定となり、中性子は陽子へと変化します。陽子が増えたことで鉄はコバルトになりました。こうした反応を繰り返すことでニッケルや銅、さらに金などの重い元素が次々と作られていきます。しかしこの反応が可能となるのは超新星爆発の瞬間、わずか数秒です。一瞬のうちに鉄より重い元素を全て合成するためには一連の反応が極めて早くなければなりません。わずか数秒のうちに重い元素を全て合成できるのか、現在反応速度を測る実験が行われています。今回測定されたのはこの部分、理論計算では十分な反応速度が出ないとされています。ところが実験をしてみると反応速度は非常に速く、いくつかの元素では理論値の2倍から3倍も早く進むことが分かりました。超新星爆発の瞬間に今までの理論を超えた現象が起こり、重い元素が一気に生み出されていると考えられています。天文学を専門している学者さんは実際にレンズを通して、超新星爆発の仕方というのを研究されています。我々はこの地下で実際に元素合成はどうなっているかというのを、非常に小さい原子核から謎に迫っていくと、そういう実験を今後も続けていきたいと思っています。世界屈指の超新星ハンターとして知られるアマチュア天文家の板垣光一さん。この夏、思うように観測ができず困っていました。ただ今日は本当にもうダメだね。完全に曇っちゃったね。この空じゃなんともならねえよ、今日はね。見てくださいよ、これ。パロマーの全自動プロジェクトからは、超新星発見の報告が次々と発表されます。パロマー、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 パロマー。
1ヶ月でここなんかはもう何個分けしてるんだか知らないけども、1個、2個、3個、4個、5個、5個、10個分けしてるんでしょ、おそらく。すごいなとか思います。いや、すごいなって、これはね、でもね、その道のね、素晴らしい、その、そういう、なんていうかね、チームの中でね、大学でやってるわけだからね。8月下旬、板垣さんの天文台に二人の友人が訪ねてきました。どうも、お疲れ様です。この日は年に一度の大仕事、60センチ望遠鏡の鏡を洗うため天文仲間が手伝いに来ました。鏡だけど100キロぐらいあるでしょ、持ったら100キロまで動くけど100キロでないんだよね。とにかくね、これさ引きずってもこれ落ちても構わないし、うん、問題はここにあの鏡だけが当たらないよ。当たらないね。それだけ、それです。一回もし下げて、うん、もし下げてから、うん、ああちょっと平行に平行に。鏡は望遠鏡の命、傷をつけないよう慎重に取り外します。ちょっと大丈夫だな。ちょっとすみません。1年間夜空に向け続けた望遠鏡は花粉や砂にまみれています。鏡の表面もこの通り。使っているのは市販のガラス用洗剤。板垣さん自己流のやり方です。作業を始めてから1時間、鏡は見違えるほど綺麗になりました。もちろん力入れないでね。ほら、もう全然違いですよ、これ。先生、ちょっと見てください。こっちの方から。板垣さんは望遠鏡の手入れをできるだけ自分で行います。もうちょっと5ミリ、5ミリ。こうした手間のかかる作業も板垣さんにとっては楽しみです。いや、綺麗だね、本当に綺麗だなってね。これはね、今まで本当に縁どこりのような感じが出るんだけど、普通ね、ゼロだゼロ。見事です。もう見事、おかげさまで、びっくり。最高よかったね楽しみですね、これね。今度晴れれば。晴れないけど、なかなか。8月27日、板垣さんが超新星らしき星を発見したという知らせが入りました。こんばんは。どうもお邪魔します。発見の翌日、この夜も超新星探しの真っ最中でした。まあ、発見されたと聞いたんで来てしまいました。いやいやそれは昨日天気良くて、いやいや、だから天気あまり良くなかった。完全に曇ってしまってね、昨日も何度かやみようかなと思ったんだけどね、粘っておったら明け方運がよく。見てください、これですよ、こんなの。もう ちっぽけなやつ、雲の切れ間のうさぎ座に現れたかすかな点。これまで発見した中でもかなり暗いものでしたが、見逃しませんでした。超新星、板垣さんは発見した超新星の候補を国際天文学連合に報告しました。そして下から2番目のこれ、星の位置と明るさ、発見時刻が記されています。しかしこの発見が認められるかどうかは他の人の確認を経なければなりません。超新星でなかったってことたまにもあるから、これね。だからその辺では早くその確認というかね、このスペクトルを取って間違いなく超新星だということで
好評になってくれればいいんだけども。これが認められれば板垣さんにとって通算70個目の超新星発見となります。プロによる大規模捜索が行われるようになり、アマチュア天文家が超新星を発見するのは年々難しくなってきています。しかし板垣さんの超新星発見にかける情熱は全く衰えません。その原動力となっている一つの星があります。超新星 2006JC。 この星の発見はプロの天文学者をも大いに驚かせました。2004年の秋の10月の17日の話なんだけどね、最初にねこれ気づきましてね、これは超新星かなと思ったわけですよ。2004年10月、板垣さんは UGC4904 という銀河に光る点を見つけます。しかしその光はやや暗く、超新星かどうか自信が持てませんでした。それでまあ自分がいろいろ教えてもらっている九州大学の山岡先生に お尋ねをしたんです。先生この星ちょっとおかしいんだけども、ちょっと調べてくれという感じでねお願いしました。どうもこんにちは、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。どうぞ。九州大学の山岡仁さん、日本のアマチュア天文家の世話役的存在です。まあアメリカにあります国際天文学連合の天文電報中央局っていうところがあるんですが、そちらに、まあ、確認依頼みたいなのを投げて、でこういう天体を、板垣さんが報告してきてるんだけどっていうようなことを、2004年には送りました。ところがこの星はその後急激に暗くなり、10日ほどで完全に消えてしまいました。板垣さんの他に観測した人もおらず、爆発したかどうかさえ確認されませんでした。まあ1週間ちょっとぐらいですぐ暗くなってしまったので、その後は観測する人がいなかった。よくある話なのでまあしょうがないよねっていうようなふうに、僕は思ってましたけど。あれは一体何だったのか。板垣さんは何も映らなくなったこの銀河にこだわり続けます。普通はね15秒とかね20秒ぐらいのね露出で捜索するんですよ。ところがこの銀河が入ってきた時にはもう一回撮り直しましてね、1分とか2分ぐらいの露出をかけて、まあ悔しいなっていうね感じがやっぱり自分なんであったんでしょうね。その銀河が入ってきた時には、まあ、本当に、まあ、そういう気持ちでねしっかりと露出時間をかけて、まあ、見ておったわけ。まあ見ておったっても何もないのを見ておったわけね。何もないの、また やっぱりないなという感じね。こうして2年が経ちました。そして2006年10月10日、板垣さんはいつものようにあの銀河に望遠鏡を向けました。なんだこれだと。これね、まずよく目を疑うなんて言葉あるけどね、ほんなもうびっくり仰天、とんでもなくね明るいやつがパカッと光ってあるわけよ。こだわり続けた銀河に現れた超新星、それまで見たこともない明るさでした。しかも位置は2年前のあの星とほぼ同じです。板垣さんからメールが来まして、その2004年に、出現した位置のすぐそばに明るい超新星が出ましたと。で送ってきたので、ああ明るいなと。でその時にその前のやつと関連があるとは実はすぐは思わなかったんですね。超新星 2006JC、 この発見はすぐに世界中の研究者に伝えられます。
最初に興味を抱いた研究者の一人、イタリア・パドバ天文台のアンドレア・パストレロさん。2006JC の報告を見たパストレロさんは、2回の爆発の位置を正確に調べたいと考え、板垣さんから画像を取り寄せました。その画像を見て鮮明さに驚いたといいます。板垣さんの写真なら科学的分析に十分だと確信しました。早速分析を始めたパストレロさん、2004年と2006年の爆発の位置を画像から正確に割り出しました。板垣さんの2年前の画像と今回の超新星を分析すると、その位置は完全に同じであることが分かりました。同じ場所ということは、同じ星が2度爆発したのではないか。常識ではありえない超新星爆発に世界中の研究者が色めき立ちます。アメリカでは NASA の研究チームが動き始めました。ステファン・イムラーさんはこの超新星 2006JC を最新の天文衛星で観測しました。天文衛星スウィフトは地上では観測できない X 線などで天体を捉える宇宙望遠鏡です。スウィフトが 2006JC に向けられました。観測を始めると驚くようなことが起こりました。可視光や紫外線ではだんだん暗くなっていくのに、 X 線だけは逆にどんどん明るくなっていったのです。こんな現象は前代未聞です。超新星爆発の後で日を追うごとに強さを増す X 線、これは何を意味しているのか。一方、パストレロさんのチームも地上からの観測を続けていました。超新星のスペクトルを毎日のように撮り続けます。あの時は世界中の望遠鏡で観測しました。これもその一つです。するとスペクトルにも奇妙な変化が現れました。観測を続けると最初はほとんど現れていなかったヘリウムを表す線が日ごとに強くなっていきました。次第に強くなる X 線とヘリウムのスペクトル、分析を続けた2つのチームは同じ結論に達します。ヘリウムは爆発した星の周りに漂っていました。これは2年前板垣さんが見た爆発で撒き散らされた物質に違いありません。超新星の衝撃波が2年前の爆発の残骸にぶつかっているところを見たのです。観測によって明らかになった超新星 2006JC で起こった出来事です。超新星の元になった星は太陽の質量の30倍以上という巨大な星でした。こうした星が年老いて膨らむと、外側の層が少しずつ吹き飛ばされ、星の内部が露出していきます。非常に温度が高い中心部がむき出しになった星は青く強烈な光を放つようになります。するとその光の圧力で星の表面が不安定となり、絶えず爆発を繰り返します。そしてある時、星の表面で非常に大きな爆発が起きました。これが板垣さんが2004年に観測した光です。爆発で表面にあったヘリウムガスが飛ばされ、星を包むように広がります。
それから2年後、星は最後の時を迎え、超新星爆発を起こします。秒速 9000km で広がる衝撃波が、2年前の爆発で放出されたヘリウムガスに追いつき、衝突します。衝撃波のエネルギーでヘリウムは100万度以上に加熱され X 線を放出。これがイムラーさんが捉えた X 線です。そして温められた大量のヘリウムは光を放ち、パストレッロさんが観測したヘリウムのスペクトルとして現れました。超新星 2006JC、 同じ星が2度爆発するという観測史上初の大発見となりました。これは何も見えない銀河にこだわり続けた板垣さんの観測があったからこそ見つかったものです。研究者はその成果を重んじるので、発見できるかどうかわからないものに精力をつぎ込むことがなかなかできなかったりする。板垣さんで一番感じるのは楽しんでいることだと思うんですよね。星と接する時間だけではなくて密度が高いんだと思いますよ。でそれがいい発見につながっているのかなと思ってます。板垣さんの発見をきっかけに、星の最後はそれまで常識とされた1回だけの大爆発ではないことが明らかになりました。さらにその後の研究から、こうした複雑な爆発は超新星が撒き散らす元素に影響を与えることも分かってきました。This is a schematic light core for different models. 野本健一さんたちのグループは、超新星 2006JC から放出された元素の量を理論に基づきシミュレーションしました。すると、今回のような爆発が私たち生命には欠かせない炭素の起源になった可能性があることが分かりました。2006JC のように外側の層を失ってから超新星爆発をすると、星の中心部に蓄えられていた大量の炭素が宇宙空間に放出されます。超新星 2006JC は新たな生命の種をまき、宇宙を豊かにしていたのです。宇宙においては単純に一つの爆発現象で全てが決まったというわけではなくて、いろんなタイプの星がいろんな進化をして、いろんな爆発をして、いろんな元素を作るということの結果として、そういうものがこう全体として混ざり合って私たちの体を作ってきているという意味で、非常に壮大な流れの中で作られてきているわけですね。地球上に存在する数多くの元素、それはさまざまなタイプの超新星爆発が宇宙に放った元素をもとにできています。宇宙137億年の歴史の中で幾度となく繰り返された超新星爆発、そのおかげで私たちの世界が形作られたのです。9月。お邪魔します。板垣さんの天文台を再び訪ねました。あの発見報告は超新星と認められたのでしょうか。今年の2011の FI なんていうね、名前になりましてね、公表になりました。6.5 メーターもあるようなね、でっかな望遠鏡でね、観測したらスーパーネバーだったと。いうことでの講義になってるわけ。やりましたね。やりましたね。本当にね。通算70個目。板垣さんにとって記念すべき超新星の発見です。一アマチュアのね、私のようなものが
この見つけたものを、まあなんていうのかね、でっかなでっかな望遠鏡でね、かなり時間をかけてね、その光を、まあ、観測するわけなんですよ。だからね、そういうのを考えるとね、まあどうでしょうね、この、まあ、天文学なんて言えばちょっと大げさだけどね、そういう学問にね、少しはね、その役に立ってるのかなと思ってね、まあ少しはその気になって、それまたやるぞなんて気持ちにこれなっているんでしょうね。板垣さんを捉えて離さない超新星、その宇宙最大とも言われる爆発は、さまざまな元素を生み、地球を、そして私たちを育みました。今日もその爆発は広大な宇宙のどこかで起きています。超新星に迫る板垣さんの挑戦は今夜も続いています。山形県蔵王、アマチュア天文家板垣浩一さんは毎日のように山へ向かいます。ほら、綺麗な空だ。自宅から車で20分、やってきたのは板垣さんが個人で作った天文台です。美しい星空を求めて探し回った末、30年ほど前ここにドームを構えました。いきますよ。一つまた一つと望遠鏡を増やし、今では大小4つのドームが並ぶまでになりました。どうぞどうぞ入ってください。こちらのドームの中にあるのは直径60センチの望遠鏡。14年前に別のアマチュア天文家から中古で譲ってもらいました。もっとね、短いタイプが今出てるもんだから、こういうなんていうかね、昔からのね、この筒の長い望遠鏡、これはね、ちょっとある意味では時代遅れなんですよ。ある意味では。ただね、またいいとこがあるんですよ、使いやすさ。アマチュアでもね、この掃除をしたり、いろんな面で大変この使いやすいというかね。そしてここが板垣さんが超新星ハンティングをする現場。パソコンが10台以上もひしめき合っています。今ね、モニターたくさんあるけども、この中の約半分ぐらいがね、超新星を探すモニターなんです。1台じゃね、ちょっと星探しちょっと無理なんですよ。1台じゃちょっと無理なもんだから、最低2台と、2台が3台になり4台になりね、今ではこの通り何でやるか分かんない目でいっぱいあるけどね。こんな中乱台も使って一人でこんなことやってどうなるがある。何か板垣さんはここで夜通し超新星を探し、次の日はここから仕事場へ向かいます。晴れてる時はまずね、明け方までやってるわけだけども、曇ったらもちろん寝るしね。今だとどうでしょう、4時頃から寝るわけだね。4時からまあ3時間ぐらいは十分に寝られるわけだから、その辺でチョコラッと横になってね、いるわけよ。
すぐに眠れるよう布団の準備も万端です。こんなことしてな、まず本当にもう寝るのはもう本当にね、こうやってよ、こうやって寝ればもう本当にね、もう自慢じゃねえけど、これはもう1分でもう寝ちゃう。太陽の8倍程度の星も超新星爆発をすることが明らかになったのです。論文にはこの発見の功労者である板垣さんの名前も記されています。今回特に暗くてですね、すぐ暗くなるような超新星ですから、まあ通常まあこういった超新星見逃している場合も、まあ、多いと思うんですが、そこ発見してくれたというのは非常に大きいです。常にこの、パワフルさでですね、我々もこれは我々も頑張らなきゃいけないというふうに言い立たされられる、そういった存在でもありますね。世界的に知られる超新星ハンターの板垣浩一さん、山形市内で豆菓子会社を営んでいます。従業員は20人ほど。観測で徹夜した後も必ず朝8時には出社します。40年にわたり仕事と趣味を両立させてきた板垣さんを妻の千佳子さんも応援しています。山に行くときにはね、山に帰るよって言って行きますので、あっちが本宅なんだかもしれませんね。もう時間がいくらっても足りないって言って、もう障害の趣味としてやりたいことがいっぱいあるっていうことは、なんか少し羨ましいような気もします。板垣さんが星に興味を持ったのは中学生の時、ある新聞記事がきっかけでした。当時19歳の池谷薫さんの彗星発見のニュースです。新聞にね、大きく出たんですよ。そのタイトル、少年が彗星を発見なんてね、こうそういう見出しで載ったわけ。その新聞を見ましてね、これはすごいなと、こんなこともできるんだと、かっこいいなと思ったわけ。早速彗星を探し始めた板垣さん、しかしなかなか発見できません。2000年、板垣さんは30年近く続けた彗星探しを諦め、超新星に鞍替えしました。すると今度はほんの1年ほどで最初の超新星を発見。その後も立て続けの発見ラッシュとなりました。少女いっぱいいただきまして、見てくださいほら、もうただ純不動もごちゃごちゃなってるけどね、今のもう生理性とも何もなってね、もうバラバラですよ。だから何年だから、2009年度もある。日本天文学会が天体発見者に送る表彰状です。暑さでね、一個の超新星見つけると、前はねこの一枚のこういう表彰状があったんだけども、最近ではね、見てくださいよな。あなたは2009年に勝ちの12個の超新星。誰にも見つけられていない真実が大海原のように私の前に広がっている。宇宙の謎に挑む最前線、コズミックフロントへようこそ。太古から人類を魅了してきた火、美しく輝くこの金属は宇宙で生まれました。その誕生の舞台となるのは、一つの銀河に100年に一度しか起こらない特別な出来事です。それは超新星爆発。星の長い一生の最後に起こる巨大な爆発です。太陽の数億倍を超える輝きの中で
さまざまな物質が生み出されます。もし宇宙を理解したいなら、この世界を形作る元素のことを知らなければなりません。その元素は超新星で生まれました。だから超新星を研究するのです。さまざまな物質を生み出す超新星爆発、今その研究に多くの科学者が挑んでいます。毎年発表される超新星の論文、その中にたびたび登場する一人の日本人がいます。 K 板垣、たった一人で60個を超える超新星を発見した超新星ハンターです。ミスター板垣は多くの超新星を発見しました。彼の情報は常に信頼できます。板垣さんの発見は超新星に関するそれまでの理解を大きく変えました。世界中の科学者を驚かせる超新星ハンター、板垣光一さん。実は板垣さんはアマチュアの天文家、山形で豆菓子会社を営みながら趣味で超新星を探し続けています。いやこれは本当にね、ただね、そうやってね探してるのが好きなんですよ。本当にね、それだけ。一人のアマチュア天文家の超新星ハンティングから、宇宙最大の謎の一つ、超新星爆発の真の姿に迫ります。夜、板垣さんが超新星を探し始めます。望遠鏡を使って夜空の写真を撮り、過去に撮った写真と見比べていきます。こういうものが超新星らしき、星なわけよ。そしてこの銀河を表すわけよね。そうすると残念ながらここにありましたという感じなわけだね。板垣さんの超新星探しの方法です。写真の中でぼやっと雲のように見えるのが銀河です。超新星爆発はこうした銀河の中で起こります。まず板垣さんは銀河の近くに明るい星がないか探します。もし明るい星があった場合、同じ場所の過去の画像と見比べます。過去の画像にも映っていれば、それは超新星ではありません。もし過去の画像に映っていなければ、新しく爆発した超新星です。これなんかに出ればね、すごい楽しいやつなんだけどね。こちらになくってこちらにあるようなものを探してくださいよ。これなんか怪しいでしょうよ。ねえ、こちら、ねえ、あるんだよね、これはね。あるでしょうかね、ここにね。あ、違う、これは違う。一つの銀河に超新星が現れるのは100年に一度。ですから、発見するにはできるだけたくさんの銀河を見なければなりません。板垣さんは一晩で3000個もの銀河を見比べることもあるといいます。こんなこともね、完全な繰り返してやってるわけよ、ね、なんでそんなの面白いのとよく言われるのやっぱりね。
超新星は巨大な星が一生の最後に起こす大爆発です。爆発から数日で明るさは最大に達し、その後数週間から数ヶ月にわたって観測できます。爆発の明るさは太陽の数億倍から数百億倍まで大きな開きがあります。これがね、今までの一番のその難しかったやつ、2005年の CZ というやつね。どうぞ、これですよ。このうっすらとね、ちょっとそのままうっすらと、これ拡大してからちょっとボケてるけどね、こちらにないんですよ。このくらい同じ拡大しねえダメだよこれね。こうした場合にちょうどこの辺でしょうこれね。他の誰も見つけ出せなかった非常に暗い超新星を板垣さんは見逃しませんでした。この発見は天文学に大きな貢献をすることになります。広大な宇宙に散らばる無数の銀河、銀河の中には太陽と同じように自ら光を放つ星、恒星が1000億個もあります。恒星は重さによって異なる最後を迎えます。その違いを見てみましょう。小さくて軽い恒星は年老いて巨大化した後、燃え尽きて穏やかに死を迎えます。一方、大きくて重い星は年老いるとさらに巨大化します。燃料を使い果たすと恒星は自らの重力に耐えきれず、大量の物質が中心に向かって急激に落下、中心核に衝突し一気に跳ね返り、外側へ向かって弾け飛びます。これが超新星爆発です。理論計算によれば、超新星爆発を起こすのは太陽の質量の8倍以上と予想されています。しかしこれまで観測されているのは12倍より重い星だけでした。もし理論計算が間違っているとすれば、現在の物理の法則を根底から見直さなければならない大問題です。広島大学の川端浩二さんは、板垣さんが見つけた非常に暗い超新星に興味を持ちました。ちょうどその時、川端さんはハワイにあるスバル望遠鏡で観測する時間を持っていました。この超新星を調べる絶好のチャンスです。スバル望遠鏡の時間っていうのは非常に貴重で、次を気を逃すともう超新星は暗くなって観測できないような状態になってしまうので、ぜひ観測してやろうと、そういった気持ちでしたね。スバル望遠鏡でこの超新星を観測すると、他にはない特徴が見つかりました。青い線はこれまで知られていた超新星の光の分析結果です。そして赤がスバル望遠鏡で観測した今回の超新星の結果。この部分は酸素の量を表しています。酸素の量の違いからこの星の重さを割り出します。すると太陽のおよそ8倍から10倍の重さの星であることが分かりました。理論的に予想されていながらこれまで発見できなかった超新星がついに見つかりました。この結果は論文にまとめられ、世界的な科学雑誌ネイチャーに発表されました。理論が予想していたように、 K 板垣、たった一人で60個を超える超新星を発見した超新星ハンターです。
ミスター板垣は多くの超新星を発見しました。彼の情報は常に信頼できます。板垣さんの発見は超新星に関するそれまでの理解を大きく変えました。世界中の科学者を驚かせる超新星ハンター板垣光一さん。実は板垣さんはアマチュアの天文家。山形で豆菓子会社を営みながら趣味で超新星を探し続けています。いやこれは本当にね、ただね、そうやってね探してるのが好きなんですよ。本当にね、それだけ。一人のアマチュア天文家の超新星ハンティングから宇宙最大の謎の一つ、超新星爆発の真の姿に迫ります。誰にも見つけられていない真実が大海原のように私の前に広がっている。宇宙の謎に挑む最前線、コズミックフロントへようこそ。太古から人類を魅了してきた木、美しく輝くこの金属は宇宙で生まれました。その誕生の舞台となるのは、一つの銀河に100年に一度しか起こらない特別な出来事です。それは超新星爆発。星の長い一生の最後に起こる巨大な爆発です。太陽の数億倍を超える輝きの中で様々な物質が生み出されます。もし宇宙を理解したいなら、この世界を形作る元素のことを知らなければなりません。その元素は超新星で生まれました。だから超新星を研究するのです。さまざまな物質を生み出す超新星爆発、今その研究に多くの科学者が挑んでいます。毎年発表される超新星の論文、その中にたびたび登場する一人の日本人がいます。山形県蔵王、アマチュア天文家板垣光一さんは毎日のように山へ向かいます。ほら、綺麗な空だ。自宅から車で20分、やってきたのは板垣さんが個人で作った天文台です。美しい星空を求めて探し回った末、30年ほど前ここにドームを構えました。いきますよ。一つまた一つと望遠鏡を増やし、今では大小4つのドームが並ぶまでになりました。
どうぞどうぞ入ってください。こちらのドームの中にあるのは直径60センチの望遠鏡。14年前に別のアマチュア天文家から中古で譲ってもらいました。もっとね、短いタイプが今出てるもんだから、こういうなんていうかね、昔からのね、この筒の長い望遠鏡、これはね、ちょっとある意味では時代遅れなんですよ。ある意味では。ただね、またいいとこがあるんですよ、使いやすさ。アマチュアでもね、この掃除をしたりいろんな面で大変この使いやすいというかね。そしてここが板垣さんが超新星ハンティングをする現場。パソコンが10台以上もひしめき合っています。今ねモニターたくさんあるけども、この中の約半分ぐらいがね超新星を探すモニターなんです。1台じゃねちょっと星探してちょっと 無理なんですよ。1台じゃちょっと無理なもんだから、最低2台と、2台が3台になり4台になりね、今ではこの通り何でやるか分かんない意味でいっぱいあるけどね、こんな中乱台も使って一人でこんなことやってどうなるがある。板垣さんはここで夜通し超新星を探し、次の日はここから仕事場へ向かいます。晴れてる時はまずね明け方までやってるわけだけども、曇ったらもちろん寝るしね。今だとどうでしょう、4時頃から寝るわけだね。4時からまあ3時間ぐらいは十分に寝られるわけだから、その辺でちょこらっと横になってねいるわけよ。すぐに眠れるよう布団の準備も万端です。こんなことしな、まだ本当にもう寝るのはもう本当にね、こうやってよ、こうやって寝ればもう本当にね、もう自慢じゃねえけど、ほらもう1分でもう寝ちゃうからね、寝てね。夜、板垣さんが超新星を探し始めます。望遠鏡を使って夜空の写真を撮り、過去に撮った写真と見比べていきます。こういうものが超新星らしき、ね、星なわけよ。そしてこの銀河を表すわけよもね。そうすると残念ながらここにありましたという感じなわけだね。板垣さんの超新星探しの方法です。写真の中でぼやっと雲のように見えるのが銀河です。超新星爆発はこうした銀河の中で起こります。まず板垣さんは銀河の近くに明るい星がないか探します。もし明るい星があった場合、同じ場所の過去の画像と見比べます。過去の画像にも映っていれば、それは超新星ではありません。もし過去の画像に映っていなければ、新しく爆発した超新星です。これなんかに出ればね、すごい楽しいやつなんだけどね。こちらになくってこちら。